バレウス。ん？ああ、リリアか。今週の土曜、ディアソムニアの談話室の特別な専用許可をもらいたい。構わないが、何をするんだ？シルバーや寮生たちが、わしが旅立つ前に送別会を催してくれるそうじゃ。送別会？うん。談話室を貸し切るには寮長の許諾が必要じゃろ。お前の送別会なのにお前が許諾をもらいに来たのか。寮生らが申請書作成に孫ついておったから、ついな。わし直々の頼みなら嫌とは言わんじゃろ、マレウス寮長。ああ、もちろんだ。他寮の生徒も招くのか。そのようじゃ。クラスメートに、部活仲間に、教師に、いっそこの際学園の全員を招くかの。この学園には王族、貴族も多い。皆が揃えば随分と華やかな集まりになりそうだ。そうじゃな。ではお主にこれを。これは開けてみよ。招待状、マレウス・ドラコニア様。今週の土曜日夜7時よりディアソムニア談話室にてリリア・ヴァン・ルージュお別れ会を行います。ぜひご参加ください。贈り物は不要です。手ぶらでお越しください。招待状？この僕にか。お主にじゃ。この招待受けてくれるな、マレウス。もちろんだ。慎んでお前の招待を受けよう、リリア。お別れ会か。ん？なんじゃこの音。すまない、餌の時間を忘れていたな。僕の話を遮って餌をねだるのはお前くらいだぞ、無礼者め。おお、いつだかわしが土産に買ってきたおもちゃではないか。ああ、ガオガオドラコーンくんだ。